どうも、リュウです。コロカツチャンネルへようこそ。今回のテーマは、できないことってないんじゃないですかという話をします。はい、かなりぶっ込んだ内容なので、いろんな論争が起こるかもしれませんが、行ってみます。それでは行ってみましょう。コロカツはあなたが新しく就活とはまた違った形で自分自身と向き合うことができる今でしょ。でも書いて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 、一番怖いのは書かないこと。時間は有限、皆さんは選べるんです。自分の知らない自分に支配されてる。考えるんじゃなくて感じる、選んでください。コロカツ、はい、今回のテーマはですね、できないことはないというすごく、極端な話をしていきます。はい、で、そうですね、実際のところ見方なんですよ。リフレームっていう方法がね、あるんですけど、例えばできないことを、50個探してくださいって言われたとしますよ。まあ、50個ちなみにやったら分かるんですけど、もう散々です。もう心が萎えちゃいます。これね、まあ、僕らの仕事でいう問題点とかっていうんですね。もう最悪ですよ。これをもうどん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 出せば出すほど、人によっては快感を覚える人もいるかもしれないですけど、ネガティブですよね全部。だって問題点を見たら、解決しようと思った時にその問題点って出れば出るほど離れちゃうわけですよね。この課題というか、課題を解決するためにで、どちらかというとこういうのがあったら課題が解決できるよっていう風な捉え方をするか、こういう問題があるよっていう捉え方をするかだけの話だとしたらですよ、ありのままを捉えるっていうのに問題点を見つけるっていうのはいいと思うんですけど、まず先にやるのはやっぱりここをしっかりと見つけることじゃないかなと思います。で、ここって何かっていうと、その人の価値に沿った目標目的を設定するっていうことです。例えばその人の生き様とか生きがいとか、人生ですね、これどうしたいかっていうものがあって、それに向かって目標をいっぱい立てていくわけじゃないですか。で、そこに自分らしさがあるじゃないですか。自分のことでもそうなんですけど、その時にできないことを、100個でも200個でも300個でも出したら、じゃあ解決しますかっていうか、人生が輝きますかというか、最高の人生になりますかって言ったら、そうじゃないですよね。例えば自分の向かってる目標、自分の信じてる価値、信念ですね、ビリーフとか、そのビリーフを大事にしようと思った時に、よしこうなろうと思って目標を決めるじゃないですか。で、決めた時に結局そこに向かっていくのに必要ないできないことをいっぱい知って、何の意味があるんですかっていう話なんですよ。例えば、まあ、仮にね、プロ野球選手になりたいとするじゃないですか。例えばサッカーできませんとか、テニスできませんとか、将棋できませんとか、サーフィンできませんとか、数学できませんとか、蜂蜜レモンの作り方わかりませんとか、まあ、何でもいいんですよ。そのプロ野球の選手になるために必要なリソースというか、素材ですよね、と関係ないものをいっぱい見つけてどうしたいんですかっていう話なんですよ。スマートにそこに向かっていくためには、もう必要最小限で正直いいわけですよ。で、大いに越したことないんですよ、できることが。でもできないことをいっぱい見つけて何の意味があるんですか、その時間に何のとこあるんですかっていう話なんですよ。だから行きたいとこ決めたら、もう逆に言うと、いろんな脇見をせずにスパッと行くための荷物を持って突っ走ったらいいんじゃないですかっていう話なんですよ。そうなったら、できないことを考えてそこに向かっていける人っているんですかっていう話なんですよ。そんなことなくないですか。
そこに行くためにはまず自分のできることを知って、できるようになりたいことを見てやるわけでしょ。つまりできないことなんか考えないわけでしょ。で、向いてる向いてないとかね、苦手とかは分かりますよ。けど、できないっていうキャントですよね。キャントを考えてそこに走りますかっていう話ですよ。そもそもやる気出ないでしょっていう話ですし、行動する気にならなくないですかっていう話なんですよ。できないからやるっていうこともあるかもしれないですけど、もうそれじゃ気持ち多分ついていかないんですよ。で、大事なのはそれを実際やってる人を知ってる。で、自分も実は過去にそことはちょっと違うけども似たようなことでクリアしてきたような経験があるとか、もしくは、それを十分に、自分に説得力のある説明してくれる人がいるとか、なんか直感でその時になんかできそうな気がしたらいつもクリアできたみたいな、そういうものがあったら効力感っていうのがぐっと高まった状態でそこに向かっていけるわけじゃないですか。けど、できないできない、無理だ無理だ、ダメだダメだって言って行きたいと思いますかって話なんですよ。で、行こうって決めないと進まないわけですよ。で、決めるんなら、決めたんならできることを探した方がいいんじゃないですかっていうことですし、今持ってる道具ですよを使ってそこに向かっていく。で、気づいてないだけかもしれないわけですよ。だからその持ってる道具がもっとあるんじゃないかっていう風に気づく作業をしたらいいのに、ないものねだりしたりできないことを探しても僕は進まないかなと思ってます。完璧な人間っていないと思ってるんですよ。その代わりに何かが得意で何かが苦手っていうのは絶対あると思ってて、で、全部ができる人は僕はないと思ってるんです。ただ、6割できる人と9割できる人はやっぱ違うと思うし、4割できる人と7割できる人も違うと思うんですよ。だからできれば7割ぐらいできるようになった方がいいんですよ、全般的に。でもそんなに全般的にできて意味ありますかっていうのを考えたら、こうなりたいっていうところに対しての7割がいける、まあ7割っていうか、そうなりたいってなった時にそこの7割に目指していくための素材が100なくても70あったらいいんじゃないかなってなったら、やっぱりあるものを探した方がいいでしょって話なんですよ。例えば100ないから全部できないとか、90ないからダメだとかじゃなくって、とりあえずあるものをいっぱい出して組み合わせたらもっと使えるかもしれないよねっていう話なんです。まあ、具体的に言うと、例えば僕とかそうなんですけど、結構できないこと山ほどあるんですよ。例えばツイッターを最近したけど、ハッシュタグの使い方を知らなかったんですけど、僕には聞くってことができるんですよ。で、とりあえずできてないからやらないじゃなくて、できてないかもしれないけどとりあえずやってみるっていうのはできるんですよ。だから僕は できないことを気にして動かないっていう選択肢じゃなくって、とりあえず自分のできることをやるんですよ。これは見たら効率が悪いって言われるかもしれないし、そんなやり方じゃダメだよっていう人もいるかもしれないんですけど、そんなこと知ったことないわけですよ。あなたはそうかもしれませんけど私はそうじゃないですよっていうのもあるし、そんなんじゃああなた責任取ってくれるんですかっていう話にもなるじゃないですか。だからある程度僕は耳を傾けますけども、あなたが人生を責任を背負ってくれるわけじゃないって分かってるんで、だから僕は僕なりにできることをしますってなります。当然、コンサルをつけてますから僕はその人の相談もしますし、自分が全てとは思ってないですよ。でもあがきます。情報を収集したりとか、体験したその経験から学んで次の行動をしたりとか、情報ばっかり入れて行動しない人の僕は何倍も行動することができると分かってるんで、なので行動していきます。だからできないことを考えるよりもできることを探してできることをやってた方が早いっていうのは、これ7つの習慣でも言ってるわけですよ。影響の輪を見て、関心の輪を知って、影響の輪と関心の境目をしっかり把握した上で、どうなりたいか、どう生きたいか、で、自分は何を目的に芯を持って行動していくのか、これに全てがもう書かれてると僕は思ってます。なので、できないことに悩んだりとか、できないから諦めてやらないじゃなくって、できることから始めてみて何かリーチできそうだなとか、近づいてきたなと思うとか、あ、こうじゃない方法もあるんじゃないかなって気づけたら、それはもうできてることがいっぱい増えてるわけじゃないですか。だから
できないことはないよっていうと、これ極論に聞こえると思うんですけど、できないことを見るんじゃなくて、できることを探して見つけてとりあえずやっていきましょうってしたら、できないこと考える暇なくないですかっていうと、そんな余裕ないでしょ。僕はないです。できないことを探して、うわできないとか言う暇ないです。もうひたすらやってますから。なのでできないことはないって僕は言い切ります。できるようになることはいっぱいあるって言い切ります。だからできないことがこんだけありますよなんて言ってる暇がないんで、できるようになることもいっぱいあるし、今できなくても今後できるようになることいっぱいあると思うんですけど、今できないことをいっぱい考える必要はないと思ってます。やってったらできるようになると思ってるんで、できなかったらできなかったってその時思うかもしれないですけど、思う間もなくどんどん他のこともやってると思うんで、だからできないことはあるんですよ。あるんですけど、ここを見て生きていくか、自分の道を自分なりにメイキングして作っていっていくかですよ。でクリエイトしていけば、これ絶対できることしかやってないわけですよ。でやってったら、道作れたら、これできたことばっかりでしょ。だから過去できなかったこと、もしくは今できてないことって全部後ろにあるわけじゃないですか。もうこっち見てる暇なくないですかっていう話で、リフレームしていく作業ですよね。そしてもう考えてしまったら止まるって分かってるんで、前言いましたけど5秒ですね。5秒意識して行動しててもいいんじゃないですかっていう話ですよ。今日は熱くなってますね、はい。なのでそういう風に、いやもうみんな止まってる人がいっぱいいるんですよ。でうちくたれたり、他の人のことを突っ込んだりして、自分ができないのを棚に上げて人のできないところを突っ込んだりとかする人がいるんですよ。だから僕もそれ結構許せなくって、なのでできないことはないし、できないよねって言われなくても分かってるんですよその人。でもそこを見る暇もないぐらい、できることを増やしたいし、できるようになりたいと思ってるんだから、邪魔しないでほしいなとは思ってます。なので、できないことはないんです。極論ですよ。できないことがあるっていう認識のまんま動くのと、できないことあるなんかもう100も承知ですよ。です。この後ろに持ってって、で、あなたどうしたいんですかって話です。こうなりたいです。やりましょうってことですよ。私これできないんです。あれもできないんです。どれもできないんです。無理なんです。私はこんな人間なんです。ってさせたいのか、これしたいなぁ。これしたいなぁ、どうやってやろうってワクワクしながら、ドキドキしながらでもいいし、とりあえずやってみようと思って行動してもいいし、できなかったらこうやったけどこうできなかった、じゃあ次どうするって次の手を考えてどんどんやればいいじゃないですかっていう話なんで、できないこと、できなかったことを想像する暇なんか僕はないと思ってます。だから考えないから気づかないんで、できないことはないになってるっていうだけです。だから皆さんもぜひ自分のやりたいこと、したいこと、目的があるならそこに向かって、もう一心不乱でよそ見せずにバッと行ってほしいなと思いますということです、はい。今日のまとめですね、ちょっと熱くなってますけども、今日のまとめはできないことはやっぱりないですよねということです、なんでかっていうと、なりたい自分、したい自分、やりたいことがあったらとりあえず行動し始めてみるんです。当然ロードマップあった方がいいし、どんな風にやっていこうっていうのはいいんですけど、できないからやってないんでよって当たり前のことなんで、そんなこと考える暇ないんですよねっていうことです。でそれできるようにするかどうするのかだけを考えましょうってことです。なのでできないことを考える時間があったら、できるようになるための作戦とか知識とか情報を得たら、どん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 スキルが上がってって、どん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 ポイントも上がってって、どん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 ゴールに近づいていきますよってことです。その間にできないことをいっぱい考えて止まってる暇なんかないですよってことですし、止まってる時間が何の意味がありますかっていう話です。止まってもいいですよ。でも下がっちゃうんで、できないことを見続けたり探そうとしたら、諦める材料にするぐらいならやらない方がいいかもしれないってことです。やるって決めたんなら前を見て進みませんかっていうことなんです。なのでできないことはありませんという話です。ちょっと強引に持っていった感もありますが、でも僕は本当に本当にできないことを探すとか、問題点を見つけまくるとか、もう意味のないことをして相手を落とし込むようなやり方が本当に嫌なんですよ。なので1個
問題点探したら4つぐらいできること言ってあげるぐらいの気持ちで関わってほしいなと思うし、自分とも向き合ってほしいなと思ってますっていうことです。自分を励まされるのって自分しかいないし、隣の人、ね、自分の大事な人を励まされる人って自分しかいないわけですよ。正直な話言うと励ませれないかもしれないけど、少なくともあなたこれできないよっていうことよりも、あなたはこれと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 これできるよねってはっきり言ってあげた方が絶対力になるわけです。そんなみんな知ってるんですよ。だからできてないこといちいち言わなくていいし、できてることはちゃんと言ってあげたらいいんじゃないかなと僕は思います。ただですよ、事実、ね、伝えなくてはいけないっていうことがあるならそれはもうちゃんと言ったらいいですけど、そこには目的ですよね。次のステップに進むために伝えたらそこに行ってほしいから伝えるよって、ちゃんとその目的を伝えてから言ってあげるようにしてくださいっていうことです。ただただ貶めたりとか、俺はできてないでしょみたいな、相手を下げるような方法で伝えるのはもうぜひやめていただきたいと思ってますっていうことです。はい、じゃあ今日はこの辺で終わります。もしですね、今日の動画ためになったなとか良かったなっていう方は、いいねもしくは、コメントですね、コメントをとにかくちょっと欲しいですね。あとは、チャンネル登録ですね、よろしくお願いします。それでは。